し。先行ドロー、リバースカードセット、ターンエンド。俺のターン、ドロー。俺はインフィニティビーストを召喚、モンスターで攻撃。リバイバルスライム召喚、守備表示。驚いたかい。これがリバイバルスライムの持つ再生能力さ。形を持たない水のように、やられてもすぐ再生し、何度でもフィールドに戻ってくる。カードを1枚伏せて、ターンエンド。僕のターン。さらに手札からカードを出させてもらう。魔法カード融合。融合モンスター、ヒューマノイドドレイク召喚。行くぞ、ヒューマノイドドレイクの攻撃。トラップカードオープン、インフェルニティリフレクター。インフェルニティと名の付くモンスターが破壊された場合、手札のカードを全て墓地に送ることで、その破壊を無効にし、1000ポイントのダメージを相手プレイヤーに与える。リバースカードセット、ターンエンド。俺のターン。現れろ、インフェルニティデストロイヤー。インフェルニティデストロイヤーで攻撃。リバースカードオープン、永続トラップカード、ディフェンドスライム発動。ディフェンドスライムはモンスターのいかなる攻撃も場のスライムが身代わりになるカード。手札ゼロでインフェルニティデストロイヤーがモンスターを破壊したとき、1600ポイントのダメージを与える。何？ターンエンド。僕のターン、ドロー。スライム増殖炉発動。こいつはね、ターンごとに攻撃力500のスライムトークンを1体生み出す装置さ。もっともスライム以外のモンスターを召喚したら、この増殖炉は破壊されてしまうけどね。魔法カード、悪夢の鉄折。悪夢の鉄折はお互いに2ターンの間攻撃できなくさせるカードだ。そんなに死神が怖いのかよ。分かってないね。追い詰められてるのは貴様の方だよ。ターンエンド。俺のターン。俺はインフェルニティリローダーを召喚。インフェルニティリローダーの効果を発動。1ターンに1度カードを1枚ドローして、そのカードを墓地に送る。そのカードはモンスターカードだった場合、そのレベルかける200ポイントのダメージを相手プレイヤーに与える。だがそれ以外のカードの場合、俺は500ポイントのダメージを受ける。ターンエンドだ。僕のターン、ドロー。スライム増殖炉発動。スライムトークン1体誕生。
ンエンド。俺のターン。カードを1枚伏せて、フレニティリベンジャーを守備表示で特殊召喚する。死者と生者ゼロにて交わりしとき、永劫の檻より魔の竜は放たれる。シンクロ召喚、いでよインフェルニティデスドラゴン。手札がゼロの時、1ターンに1度戦闘を放棄し、相手フィールド上のモンスター1体を破壊して、その攻撃力の半分のダメージを相手に与える。インフェルニティデスブレス。ターンエンドだ。いよいよこの時が来たな。僕のターン。見るがいい。これが神だ。オシリスの天空竜の攻撃力は手札の数かける1000ポイント。今手元には2枚のカードがある。つまり攻撃力は2000ポイントということだ。魔法カード強欲な壺、これで手札は1枚。だが強欲な壺は自分のデッキからカードを2枚ドローできるカード。これで手札が2枚増えた。つまりオシリスの攻撃力は3000。永続魔法カード発動。このカードはモンスターが再生されるたびにデッキから3枚カードをドローできる永続魔法さ。リバイバルスライムが再生した。この瞬間永続魔法生還の暴殺の効力で3枚ドロー。オシリスの攻撃力は3000ポイントアップ。行くぞオシリスの攻撃。ビッグシールドガーブラーを粉砕。トラップカードオープン。インフェルニティブレイク。手札がゼロの時、墓地のインフェルニティと名の付くカードを除外して相手フィールド上のカード1枚を破壊できる。モンスターではない、神だ。何？ターンエンド。俺のターン。カードを1枚伏せて、ターンエンド。僕のターン。ドロー。そしてオシリスの攻撃力が1000ポイントアップ。行くぞオシリスの攻撃。超電動波サンダーホース。さらにリバースカードを1枚ゲットし、ターン終了だ。俺のターン。マジックカードゼロマックスを発動。手札にこのカードしかない場合のみ発動できる。俺の墓地のインフェルニティモンスター1体を選択し特殊召喚する。そしてそのモンスターの攻撃力以下のモンスター全てを破壊する。いでよインフェルニティデスドラゴン。新たなモンスターを召喚したな。この瞬間にオシリスの特殊能力発動。何？オシリスは相手のターンでフィールドに召喚されたモンスターに2000ポイントのダメージを与える。貴様将来弾。永続魔法生還の暴殺、このカードの効力はフィールド全域に及ぶ。敵味方を問わずモンスターを再生させたら僕はデッキから3枚カードを引くことができるんだ。リバイバルスライムが再生した。この瞬間永続魔法生還の暴殺の効力で3枚ドロー。インフェルニティデスプレス。
無駄だよ。言ったろ、神の領域は攻略不可能だ。この瞬間、手札が11枚になり、オシリスの攻撃力は1万1000ポイントになる。ターンエンド。僕のターン、ドロー。行くぞ、オシリスの攻撃、超電動波、サンダーホーン。トラップカードオープン、ダッチロール。プレイヤーへのダメージを一度だけゼロにする。今僕の手札は6枚。このデュエルのルールではこれ以上持つことはできない。だが永続魔法、無限の手札。このカードを使えば手札を無限に持つことができる。考えろ、もっともっと考えれば考えるほどわかるはずだ。貴様が勝つ手段など残されていないことがな。絶望の中であがき苦しめ、そして無様に僕の前に這いつくばるがいい。さあ、貴様のターンだ。冗談じゃねえよ。てめえより先に俺たちがくたばることはありえねえんだよ。さて、満足させてもらおうか。俺はインフェルニティデーモンを特殊召喚。手札がゼロでこのカードをドローした時、特殊召喚する。モンスターを召喚した瞬間、オジリスの特殊能力が発動する。将来弾。そして特殊召喚に成功した時、デッキからインフェルニティモンスターを1体手札に加えることができる。俺は手札に加えたインフェルニティミラージュを召喚。手札がゼロの時、このカードをリリースして墓地からインフェルニティモンスター2体を特殊召喚することができる。俺はインフェルニティデーモンを特殊召喚。いでよ、インフェルニティデスドラゴン。何か企んでいるんだろうが。子供に及んでさらにオシリスの攻撃力を上げてくれるとはね。そして特殊召喚に成功した時、デッキからインフェルニティモンスターを1体手札に加えることができる。インフェルニティバーストを発動。俺のフィールドのインフェルニティモンスター1体につき800ポイントのダメージを与える。何を狙ってるか知らないが、そんなモンスターごときで神に触れることすらできない。ああ、だが俺が狙っているのはロングバレルオーガの暴発だ。インフェルニティデスドラゴンは手札がゼロの時、相手モンスター1体を破壊してそのモンスターの攻撃力の半分のダメージを相手プレイヤーに与える。しまった、インフェルニティデスブレス。これで満足したぜ。くそ、この僕が負けるなんて。